来られて、初めてのソロのピアノライブをさせていただくことになりました。先日は、出口光霊さん、流敵の出口光霊さんが、主催されて、大セッションパーティーを開いていたんですけれども、そこにも参加させていただいたんですが、今日はまたガラリと変わって、一人でピアノでポロンポロンお届けしていきますので、よろしくお願いします。1曲目に演奏した曲はプロローグという曲です。ちょっと即興的なところから入ったんですけれども、本当に最近はすごく蒸し暑くて、ね、今日ここは涼しいですけれど、外に出るとじめじめ暑くて毎日そんな暑さとじめじめ感を吹き飛ばしてくれそうな曲お送りします。風の予感という私のリズムの曲です。聴いてください。
私のコンサートに何回か来てくださっている方はもうご存知なんですけれども、私はピアノソロで、自分で曲を作って、弾いているんですが、小説を読んでできた曲だったり、多分自然の中に入っていってできた曲だったり、あとは勝手に空想をして描いた曲だったり、私のイメージの中のものをこう曲に形にしているんですけれど、今日聴いていただいて、それぞれこういろんな思うところがあると思うので、聴いている方それぞれに、想像を膨らませながら、私はこういう思いで作った曲だけど、聴いてくださる方はまた違ったものを感じられるかもしれないので、そういうものを感じながら、またもしよかったら私にもそういうことを後でお話しいただきながら、聞いていただければなと思っています。